今まで気づかなかったんですか。あれ靴、あれ初めて気づいた。これお揃いじゃね。あれあれ服もお揃いじゃね。もしかしてカバンも、カバンも、俺カバン持ってきてない。カバン、あ、違うんかいですね。めっちゃお揃いじゃないですか。何これ疑惑、疑惑、あれそんなに合いますかね。こんなになかなか合うのかな。これもしかしてユニクロ。これユニクロじゃないです。あ、ちゃうか。ズボンはユニクロです。あ、ごめん、これちゃうね。何ですかその組み合わせは。先生、いつ上着着てよ。じゃ来た時はな、王子駅で約束してて、はい、おはようって出会った時はこの格好なのよ。はい、この格好は。あ、見えてないですね。おはようっつって、またっつって、じゃあ行こうか、何まで行くぞっつって、はい、ね、この時だよ、気づけんから脱いで脱いだらこれ靴見たら靴見たらこれそして疑惑なわけないやろ。まあ、嫁も子供もおんねん。あわっていうことでした。そうそう、俺にはね、嫁も子供もおってね、もう一人王子店に下川さんがいるんですよ。新しい下川さん、浅井さんがね、はい。